えい。ああ、インストール中。もう後には引かれへんな。はい、こんにちは、最近白髪が増えてきたのが悩みのアンソニーです。たった今ファイナルカットプロ10を購入しちゃいました。イエイ。いやー、28,800円ですよ。高い。もちろんね、昔に比べたらめちゃくちゃ安くなってるっていうのは知ってますけど、やっぱりカメラとかオーディオとかに比べると、こう、形のないものですから、すんごい高く感じるんですよね。だからちょっとでも、こう、精神的な負担を感じないように、iTunes カードを少しずつ買い溜めて、まあ、なんかセールがある時とかにちょっとずつ買ったりして、貯めてきて、で、ようやく今日を迎えたということです。もちろんお金の問題だけではなくて、今後何年にもわたってお世話になるわけですから、特に YouTube をやってるような人間にとっては最重要ツールですからね。編集ソフトに何を使うかっていうのは本当に悩むところです。で、まずはですね、僕は iMovie に感謝したい。もう本当にありがとうっていう感じで。ご存知の通り、 Mac を買えば無料でついてくる動画編集ソフトですけれども、これに出会ってなかったらね、YouTube なんて絶対やってませんからね。まあ、一般ピーポーにとっては動画編集ってめっちゃハードル高いじゃないですか。 iMovie はそれをすごく身近なものにしてくれたっていう功績が大きいですよね。そしてこれまで2年以上 iMovie を徹底的に使い込んできました。で、ぶっちゃけ iMovie に関してはかなり自信があります。使ってない機能はクロマキー合成ぐらいかな。まあ、あれは個人的には必要としてなかったので。そこまで iMovie を使い込んでくると、当然細かな不満がいっぱい出てきます。一番の不満はタイトルですね。まあ、テキストといった方が分かりやすいかな。画面の中に入れる文字なんですけれども、これの自由度がめちゃくちゃ低いんですよ。フォントの種類が少ないのはまだ許せるんですが、こう文字をこうどこに置くかっていうのがね、なかなか自由に選べないんです。もしくはすごく手間がかかるんです。他には例えば、このアルバムには3つの特徴があります。1つはこちら、そしてこちら、最後にこちら、みたいな感じで、説明をしたい時があるんですけれども、今分かりました？すごく不自然だったでしょ、文字が。この例えば A を残したまま B を追加したり、AB を残したまま C を追加したりっていうことができないんですよ。これがね、ちょっと嫌なんですよね。文字以外にも写真や動画をピクチャーインで挿入したりするときの自由度も低かったり、まあ、いろいろあるんですが、一個一個上げていったらキリがないので、まあ、今日はこの辺にしときます。まあ、そういった明確な不満があったことに加えて、最近は 4K 映像を撮りたいとか、 YouTube が 60p に対応したので 60p で書き出したいとか、もっともっとこう、例えばもっとカラーグレーディングにも凝りたいとか、そういうより綺麗な映像を撮りたいっていう欲求が高まってきたということもありまして、満を持して iMovie を卒業する決意をしました。で、そうなると次なる編集ソフトは何にするのかっていうことなんですが、 Mac を使っている私にとっては選択肢はもう2つに絞られます。やっぱり Adobe のプレミアプロか、Apple のファイナルカットプロ10、この2つですね。で、私は、まあ、ファイナルカットプロ10に決めたわけですが、理由は明快で、やっぱりね、 iMovie に馴染みすぎました。ファイナルカットプロ10っていうのは皮肉を込めて iMovie プロなんていうふうにも言われてますけれども、それぐらいインターフェースとか操作性が、iMovie に似てるんですよ。実際チュートリアルの動画とかを見ても、まあ、割とまあ、これだったらいけるかなっていう印象を持てたので、まあこれならね、まあ、使えるかなと思ったわけです。なので、まあほぼ迷いなくファイナルカットプロ10に決めました。で、私はやってませんけれども、どちらのソフトも無料で体験版が使えるので、まあ、興味のある方はまずそちらを使えばいいと思います。唯一の心配事は、アップルさんがファイナルカットプロ10を今後も継続して開発してくれるのかっていうことですよね。まあ、これはね、開発中止宣言とかされたらマジで
シャレになりませんからね。はい、ということで iMovie を卒業して Final Cut Pro 10を導入しましたというお話でした。で、こういうものもですね買いまして、Final Cut Pro 10 ガイドブック第2版ということで、すんごい大きくてね、こんだけ分厚い本なんですけれども、まあこれを使いながら効率的に勉強していきたいなと思っております。で、ただちょっとね、一つ自分的には気をつけようと思っていることがありまして、まあ、ありがちなのが、やっぱり新しいソフトを使うといろんなことをやりたくなると思うんですよ。で、意味もなく効果音をやたら使ったり、まあ、意味もなく派手な演出を入れたり、もう絶対やりたくなると思うんですよ。それをいかに我慢するかですね。ですからイメージとしては、こう見てくれてる人が、なんだ、編集ソフト買ったっていう割には大して変わってねえじゃん。あれ？でもよーく見たら、なんか全体的にクオリティ上がってるような気がするなぁ、みたいな。まあ、そんな風に思ってもらえるような動画作りができたらなぁと思います。というわけで、今後ともよろしくお願いいたします。それでは。